信じ抜くんだ、たとえ一人になっても。4000メートルの崖に囲まれ、外の世界を知らない町がありました。町は煙突だらけ。そこかしこから煙が上がり、頭の上はもくもく。朝から晩までもくもく。煙突の町に住む人は黒い煙に閉じ込められて、青い空を知りません。輝く星を知りません。町は今ハロウィン祭りの真っただ中。魔除けの煙も加わって、いつも以上にもくもく。ある時、夜空をかける配達屋さんが煙をすすって咳き込んで、配達中の心臓をうっかり落としてしまいました。さすがに視界はこの悪さ、どこに落ちたか分かりません。配達屋さんはさっさと諦め、夜の向こうへスタコラさっさ、ドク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 。煙突の街の片隅で、あの心臓が鳴っています。プペローブチムニタン。よいしょ。心臓は町の外れのゴミ山に落ちました。どこどこ暴れる心臓にゴミがあれこれくっついて、ついに生まれたゴミ人間。頭はバサバサ、おんぼろがさ、口からガスがスーハッハ。とっても汚いゴミ人間、とっても臭いゴミ人間。耳を澄ますと、遠くから鐘の音が聞こえてきました。どうやら自分の他にも誰かいるようです。ゴミ山を出ました。町に行くと化け物たちが言うよ。いや、ずいぶんおかしいな格好してるじゃないか。振り返るとそこに立っていたのはかぼちゃのお化け。なんだ君は。地獄の豪華を飲み込んで、ハロウィンの夜を怪しく照らす。俺の名はジャック・オ・ランタン。いろんな化け物たちがゴミ人間のところに集まってきました。いいひひを、みんなが恐れる夜の支配者は魔女だよ。
悪魔の科学者が生み出したモンスター、フランケン様と俺のことだ。死ぬことを忘れて私はゾンビ。みんな揃ってこう聞いてきます。ところで君は一体何者だ？僕はゴミ人間だ。化け物たちは一斉に笑いました。化け物たちの仲間に加わったゴミ人間は、トリックオアトリート、トリックオアトリート、おやつをよこさないといたずらするぞと、するぞと家を回り、大人たちからおやつを分けてもらいました。そして自分より小さな子供たちには風船をプレゼントして回りました。ゴミ人間を膨らませた風船はぷかぷか浮かんで、子供たちを喜び、よし、次の家だ、行こうぜゴミ人間。あちこち回り、化け物たちのポケットはおやつでいっぱいになりました。時であれの鐘が鳴り、みんな帰り支度を始めます。ゴミ人間は仲間の人に話しかけました。ハロウィン楽しいね。また明日もやるよね。何言ってんだよゴミ人間、ハロウィンは今日までだぜ。そう言うと化け物たちは次々にマスクを脱ぎ始めます。カボチャの中から少年のアントニオが、魔女の中から少女のレベッカが出てきました。なんとみんな化け物の仮装をしていたのです。どうしたんだよお前、脱げよゴミ人間。そうよ、そんなに汚い仮装あなたも嫌でしょ。レベッカはゴミ人間の頭を引っ張った時でした。いてててててて。レベッカは大きな声を上げました。こいつ仮装じゃない。少年たちはゴミ人間から離れました。あっちへ行けばけも、町から出て行けゴミ人間、海に流されてしまえ。少年たちは次々に汚い言葉を浴びせました。ゴミ人間の噂はすぐに町中に広まりました。ゴミ人間だ、化け物が現れた。ゴミ人間が話しかけても、あっち行けよゴミ人間、匂いがうつると相手にしてもらえません。ゴミ人間は別に腰掛け、プスッと臭いため息をこぼしました。そんな時でした。君は噂のゴミ人間か、それ。仮装じゃないんだって？
振り返れば空すすだらけの少年が立っていました。少年はゴミ人間の正体を知っても逃げようとしません。僕は煙突掃除屋のルビッチ。君は名前がないならつければいい。そうだな。ハロウィンの日に現れたから君の名前はハロウィンプペルだ。ハロウィンプペル。君はこんなところで何してるんだい？誰も遊んでくれないんだよ。プペルがそう言うとウルビッチは笑いました。そりゃそうだろうね、プペル。君は汚いし、それに随分臭い。言ってくれるね。そういうルビッチだって真っ黒気じゃないか。今は仕事の帰りだからね。この通り進まみれ。煙突掃除は大人の仕事だろ。うちには父ちゃんがいないから僕は働かなきゃいけないんだ。それよりそんな匂いじゃ嫌われて当たり前だよ。うちの庭で体洗いなよ。え、いいの？僕も体洗わないと家に上がらないからね。ついでに君を洗うといい。ルビッチは僕を避けないね。なんだかね、懐かしい匂いがするんだよ。僕が捨てたパンツでも混じってんじゃない？ルビッチはプペルの体を隅々まで洗ってくれました。汚れはきれいに落ちても匂いは随分マシに、汚れはきれいに落ちて匂いは随分マシになりました。ありがとうルビッチ。でも口が臭いね。息を吐いてごらん。プペルは息を吐きました。くら臭い。プペル、それはガスだよ。磨いたって無駄だね。二人は遅くまで一緒にいました。Thank you.
あなた今日あのゴミ人間と遊んだの？大丈夫だよ母ちゃん。プペルは悪いやつじゃない。その幸吉は父ちゃん譲りだね。町でただ一人の漁師だったルビッチのお父さんは去年冬の波に飲まれ死んでしまいました。見つかったのはボロボロに壊れた漁船だけ。この町では海には魔物がいると信じられていて、海に出ることは禁止されていたので、町の人たちは自業自得だと言いました。ねえ母ちゃん、父ちゃんはどこがよかったの？デリアで可愛いところあったでしょう。嬉しいことがあるとすぐこうやって人差し指で鼻の下をこすってね。次の日、プペルとルビッチは煙突の上に登りました。怖いルビッチ、しっかり捕まっていれば平気さ。だけど突風が吹くから落とし物には気をつけてね。何か落とし物したことあるの？父ちゃんの写真が入ったペンダント、銀のペンダント。父ちゃんの写真、あれ1枚しか残ってなかったのに、探しても見つからなかったんだ。ルビッチは飛ぶ側を指して言いました。あの飛ぶ側に落ちたのさ。ねえプペル、星って知ってるかい？星？この街は煙で覆われているだろう。だから僕らには見ることができないんだけど、あの煙の上には星と呼ばれる光り輝く石ころが浮かんでるんだ。それも1個や2個じゃないよ、1000個、1万個、もっともっと。そんなバカな話があるもんか。嘘っぱちだろ。僕の父ちゃんがその星を見たんだって。遠くの海に出た時にね、ある場所で頭の上の煙がなくなって、そこに光り輝く星がたくさん浮かんでいたんだって。町の人誰も信じなくて、父ちゃん嘘つき呼ばわりされたまま死んじゃったんだ。でも父ちゃんは煙の上に星があるっつってね、星を見る方法を僕に教えてくれたんだよ。ルビッチは黒い煙を見上げて言いました。信じ抜くんだ。たとえ一人になっても。次の日、待ち合わせ場所に来たプペルはまた臭い匂いを出してました。次の日も、そのまた次の日もそうです。プペルの体を洗っても臭くなるね。ルビッチは臭い臭いと鼻をつまみながらも毎日体を洗ってくれました。
ある日のこと、プペルは変わり果てた姿で現れました。どうしたんだい、プペル、一体何があったんだい。なんと、プペルの左耳についていたゴミが取れています。僕がいると街が汚れるんだってさ。耳は聞こえるのかい。いや、左耳から何も聞こえなくなった。左耳のゴミが取れると左耳が聞こえなくなるらしい。アントニアの仕業だね。なんてひどいことをするんだ。僕は化け物だから仕方ないよ。次の日、ルビッチはアントニオたちに囲まれてしまいました。ヤイルビッチ、デニスが風邪で倒れたんだよ。ゴミ人間からもらってバイキン原因じゃないのか。プペルはちゃんと体洗ってるよ。バイキンなんてない。とんだ嘘をつきやがる。昨日はあのゴミ人間は臭かったぞ。お前の家は親子揃って嘘つきだ。確かにプペルの体いくら洗っても次の日には臭くなってしまいましなっていました。ルビッチには返す言葉がありません。なんでゴミ人間なんかと遊んでんだよ。空気を読めよ。お前もこっちに来い。帰り道、とうとうと歩くルビッチのもとにプペルがやってきました。ねえルビッチ、遊びに行こうよ。また臭くなってるじゃないか。そのせいで僕は今日学校でいじめられたんだ。いくら洗っても臭くなる君の体のせいで。ごめんよルビッチ、もう君とは会えないよ。もう君とは遊ばない。それから二人が会うことはなくなりました。プペルはルビッチと会えなくなってから体を洗うこともなくなり、ますます汚れていき、ハエがたかり、どんどん汚く、どんどん臭くなっていきました。プペルの評判は悪くなっていく一方です。もう誰もプペルに近づこうとはしません。Thank you.
ある静かな夜、ルベッチの部屋の窓はコツコツ鳴りました。窓に目をやると、そこにはすっかり変わり果てたプペルの姿がありました。体はどす黒く、片方の腕もありません。また、アントニオたちにやられたのでしょう。ルビッチは慌てて窓を開けました。どうしたんだよ、プペル。僕たちはもう、行こう。何を言ってるんだい。行こう、ルビッチ。